皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、カズです。今回はですね、とあるところで買ってきたものをですね、開封の方をしていきたいと思います。今回買ってきたのはこちらのソニーさんのプレイステーションビータ 3G Wi-Fi モデルですね。こちらは、ゲオというところでね、買ってきました。値段の方はですね、19,400円ですね。このプレイステーションビータはですね、今年にね、今年に入って値下げされたのでね、買おうと思って、買いました。外観はこんな感じとなっておりますね。この裏には、プレイステーションビータをより楽しむための周辺機器となっておりますね。それではですね、本体の方を開けていきたいと思います。本当ね、ビータ前から欲しかったんで、すごい今、嬉しいですね。ちょっとね、箱のとこが、なんか若干傷がついてます。この状態が良かったのか悪かったのか別として、ちょっとね、気をつけていただきたいですね。中身の方は、こんな感じとなっておりますね。ようこそプレイステーションの世界へとなっておりますね。あとクイックスタートガイドがついてるみたいです。まずこちらが AC アダプターになるみたいですね。 AC アダプターのサスエスですね。次にこちらが AC アダプターの電源になりますね、コンセント。次が、プレイステーションビータの充電コード、およびね、データ通信とか、使うときに使うケーブルです。次は、こちらのドコモさんの、プレイステーションビータ対応 3G プランの、ご利用案内の紙がね、ついてますね。あと、クイックリファレンスガイドみたいなのが、ついています。アプリケーションガイドもついてますね。次がなんといよいよ本体ですね。楽しみです。液晶の画面はですね、映すと顔が映ってしまうので、液晶画面をちょっと見せられませんがね、そこはご了承お願いします。裏面はこんな感じですね。こちらが裏面が背面タッチパッドになっておりますね。一瞬だけしら見せします。こんな感じですね。裏はこんな感じになっております。こちらがタッチパネルで、こちらが新しく搭載されたアナログパッドですね。2つ付いております。こんな感じです。次はですね、周辺機器の方を、開封の方をしていきたいと思います。こちらはですね、プレイステーションビータのゲームソフトや、写真や音楽などをね、セーブデータなど保存するためのやつをね、買ってきました。容量の方は 8GB となっておりますね。こちらの方は、値段はですね、2980円でしたね。本当はね、32GB モデルが欲しかったんですけど、ゲオね、行ったら、在庫がないということなので、急遽 8GB にしました。それではですね、開けていきたいと思います。今回はね、メモリがね、すごい小さいのでね、なくさないようにしないといけないんですね。ちょっと若干開けにくいですね。開きました。ほんとね、マイクロ SD よりも小さい、こんな感じのメモリカードです。とね、なくさないように気をつけたいと思います。次はこれですね、ホリさんの空気ゼロピタハリですね。こちらはですね、プレイステーションビータの液晶画面をね、保護するために買いました。こちらもですね、後ほど貼っていきたいと思います。最後に開封するのはこちらですね、プレイステーションビータ専用の、インナーイヤーヘッドセットですね。こちらはですね、ゲームだけじゃなくて、ヘッドセットとしてもね、機能するね、インナーイヤーヘッドセットです。こちらはなんで買ったかというとね、プレイステーション3とかね、プレイステーション3じゃないや、フレンドさんとね、ボイスチャットとかね、するために、買いました。これとてもね、純正なのでデザインがすごいかっこいいです。こちらは、値段の方は、2780円でしたね。こんな感じですね。
それではですね、これからプレイステーションビータ生活を始めていきたいと思います。ソフトの方はですね、後日開封します。それではですね、これで動画の方は終わりたいと思います。それでは皆さん、さよなら。